君ってさ、喉をなんていうの、再リロードするみたいな行為あるやん。再リロードポルちゃん一回やってみて。みたいあいでないこれも。な。いや今のもあいでる。それをやってないもん。いやあやってないこれやらへんのこれ。やらないよ普通そう。は。これ俺がやるとってなって、これをあいでるって言われる。旗迷惑な話やで、俺そんなつもりじゃないのに。それはあえてるかもしんないな。わざとでしょだから。いやだからほんまにわざとじゃない。そんな演出俺ができると思う？普段から思う。思うんかい。